仙石先生、磯で生き物を観察する時のコツを教えてください。磯を観察するにはいい季節です。では正しい磯の観察のやり方をお教えしましょう。まずはみんな、潮の満ち引きはどうやって起こるか知ってるかな？実は月に関係してるんです。月の引力によって海水が引っ張られ潮の満ち引きが起こります。磯の生き物を観察するのにいいのがこの満潮の線と干潮の線の間の潮間帯と呼ばれるあたりなんだ。観察に行くときは潮の満ち引きに注意すること。探すときのポイントは潮だまり、まあプールみたいなとこね、岩の裂け目だとか石の下。海の生き物は直射日光だとか乾燥する場所は嫌いだから隠れているわけですよ。磯を探し回ると早速何やら発見。見つけたのは茶色いグロテスクな生き物。これはアメフラシ、ナメクジの親分みたいだけど、実はサザエなんかと同じ巻貝の仲間。背中を触ってみると貝殻の名残があるから分かりますね。アメフラシは日本と台湾周辺の海岸に住んでいて、体長は10センチ前後、時には40センチ以上のものもあるといいます。出てる。さて、面白そうにアメフラシを触っていたら赤紫の液が出てきました。敵に襲われた時なんかに出す液体なんだ。人間に別に害はないから大丈夫です。これを出す様子が雨を降らすみたいなんで雨降らしというわけですね。と、次に見つけたのはボウズコウイカ。網で捕まえようとしますが、何すんだよ、俺は怒ってんの。そしてこの他にも磯でよく見かけるヤツネヒトデ、泳ぐ姿がユーモラスなメリベウミウシと次々発見。そしてあっという間にたくさん捕まえることができました。本気よく探すのも磯観察のポイントです。どうだった？磯って面白いでしょ。秋から初夏にかけては本宿狩りの繁殖のシーズン。オスはメスを求めて磯を歩き回ります。あ、見つかっちゃったわ。すいません、僕の彼女になってくださいというや否やいきなり覆いかぶさるオス。そして2日後、メスが脱皮するのは交尾 OK の合図。オスが2日間待ちわびたその瞬間がいよいよやってくるのです。ヤドカリの交尾はオスがメスを殻から引っ張り出して精のうと呼ばれる精子の袋をメスの腹部につけます。そしてつけ終わるとメスは殻に戻り、700から800個の卵を殻の中に産みます。オスは確実に受精するようにメスを強く押さえつけます。そして交尾が終わるとオスは、ちょっとどいてくんない、新しい彼女を探しに行かなきゃとメスをポイと叩き出したのです。ひどい。ヤドカリの世界は女性に厳しいようですね。突然ですがここでクイズだ、スイスイ。オスとメスが出会って交尾するまでの2日間、実はオスはメスにずっとあることをしているんです。それは一体どんなことでしょうか。それでは正解です。僕の彼女になってくださいと一気に駆け寄るオス。ところが次の瞬間、捕まえたらこっちのものよ、私をどうするの、すべこべ抜かすなとオスは問答無用でメスを連れ回します。まるでハンドバック状態。というのもこの時期、メスをめぐるオス同士の戦いは熾烈を極めます。自分の子孫を何とか残そうとするオスに比べてメスの数が少ないからです。そこでメスを他のオスに取られないよう捕まえて離さず独占しようとするのです。ということで正解はメスをハサミで挟んで連れ回すでした。メスはオスに連れ回されながら前のオスとの卵を孵化させます。ゾエアと呼ばれるヤドカリの赤ちゃんです。こうして卵を孵化させたメスは次のオスと交尾します。そしてまた1ヶ月すると次の卵が孵化していくのです。
繁殖のシーズンにはこうした営みが数回繰り返されます。ヤドカリの世界も大変なんですね。